本日はご多忙にもかかわらず、簡単に割り込ませることができます。ワークの脱着を行うことができます。段取りすることもできます。例えば、スケールやバイス、金属粉末にレーザーを当てて設定するのかなって言ってますよね。短時間で高品質なものを作ることができます。